お手元の明かりを振りながらのカウントダウンをお願いいたします。それでは大きな声でご唱和をお願いいたします。5、4、3、2、1、スタート。ただいまのオープニング花火と京産企業団体によります京産花火、お楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。